君を心地よい初夏と比べてみる。君の方がずっと美しくてもっと優しい。強い風が5月のきれいな花のつぼみを激しく揺さぶってくる。そんな初夏の季節はとっても短い。太陽が輝き暑さが心よい日もあるけれど、その金色の輝きは雲でかき消されることもある。このようにすべての美しいものは時にその輝きを失うこともあるのだけれど、そもそも自然の移ろいは止めようがないものである。しかし君の初夏の季節は永遠に色褪せない。その素晴らしさが失われることはないのだから、死神だって君には勝てっこない。私の詩の中であなたは生き続けるのだから。人類が存在している限りずっとだよ。この詩によってあなたが生き生きとしている限りずっとだよ。